はい、ネットカフェでね落とし物をした時の話ですね。ネットカフェで落とし物というかなんというかね、ちょっと微妙な話なんだけども、今あんまり行ってませんけども、昔はね、ネットカフェが週に1回とか行ってましたかね。で3時間パックとかだいたい1000円ぐらいなんでね、でそれが安いと思って行ってました。漫画ももちろん読み放題だし、ネットも使い放題、うん、でその日もね3時間パックで、私よくね食べ物を持ち込んだりして食べるのが好きでしたね。ポテトチップスとか買っていって、で、まあそれがいいのか悪いのか、あるいは店によってそれダメなのかどうかよくわからないけども、ドリンクはフリードリンクということにしてましたね。でその日もね、まあ、個室みたいなとこ行ってネットをこう見たりして、でポテチでも食べようかなと思ってたんですけども、なんていうかな、このネットカフェ行くとこう、伝票みたいなのを挟む板みたいなのを渡されるんだね、そうですね、 iPad ぐらいの大きさの伝票を挟むクリップのついた板、それに伝票を挟んであって、これを持ってまあ席に行って、わかりやすいよねこれね、伝票もなくさないし、でそこにですね、あのカードですね、会員カードがありますんで、それをね私挟んでたわけで、会員カードをまあそういやもう使わないなと、退店するときはいらないですから、入店のときだけだからね、退店のときするときはいらないからもうしまっとこうとあらかじめ、はい、ということで伝票から自分の会員カードをね、ネットカフェの会員カードを抜いて財布に入れようとしました。そしたら手が滑ってね、こうカード落としちゃったんだね。落としたのはどういうところに落としたかっていうと、足元のサッシっていうのかな、サッシ、よく窓ガラスとかがこうはまってるレールみたいなとこあるでしょ、ああいうとこに落としてしまったんですね。で暗いからよくわからない、で暗いんだけどこう体勢を変えたりしてよく見えるようにするとですね、カーブが消えてる、うん、私は一瞬ね隣のブースまで行っちゃったかなと焦りましたね。ただねそのね、ネットカフェは下は貫通してなくて、きちっと仕切られてる、ただし横のね面はもちろん上は空いてますけどね、上からカードが飛び出るってことはあんまありえないんで、その状況だと下からカードが隣に行ってしまった可能性が高いと。ただそのブースはね貫通してなくて、貫通してるのかもしれないけども、まあ見た目はねカードが出るようなそういう下に隙間が、トイレのような隙間はなくて、しっかり、閉じてると。でそのねネットカフェだけかもしれないけども、壁がねこうレールで動くようになってるわけ。もちろんね鍵がかかってるんでガラッと隣のブースを見ることはできないんだけども、とにかく、こうそれがねその横の壁が、隣のブースとの隔てた横の壁が、レールによってガラッと開くようになってると。もちろん鍵がかかってたら開かないんだけども、だから何かの時に開けて2人用にするとか、そういうためのものかなのかな、あるいは、組み立てる時にそこを使って、なんかこうするとか、まあ1人用のものを2人用にすぐにできるようなそういう構造だと思うんだけども、横の壁がね一部ですけども、レールによってガラッと開くような引き戸みたいになってるわけ、うん、でそのレールのところに、サッシのレールのところに、会員カード落ちたような感覚があると。でもなくなってる、私考えましたよね、うん、カードはどこに消えたのか、はい、まあ会員カードなんでそのままほっといてね、帰るわけにもいかないから絶対に探さなきゃいけないと、うん、でよくよく見るとサッシっていうのは二重になってるよね、うん、
どこの、ね、引き戸でもそうだけど二重の部分がある。その隙間に、なんていうかな、会員カードが滑り込んだのじゃないかなと思うわけ。ただもう暗いですし、そこを直接見ることはできない。その隙間をね、直接見ることはできない。ただ感覚的にそうじゃないかなと、消えたとすればその隙間しかないなということでね、会員カードを挟むような、伝票を挟むような、このボード、 iPad ぐらいのボードをですね、薄いですから、それをこう中入れようとしたり、あるいは席についてチラシありますね。チラシというか、メニューとか書いてあるパウチされた大きな厚紙みたいなやつね、あれを使ってですね、この引き戸の隙間をね、こうほじくったり、したわけ。そしたらなりましたよ。ちょうどね、引き戸の中に、カードが滑り込んでいた。